最初はグー、じゃんけんぽい。同じだった。進行いただきます。はい、オープンザフラッグ、ダークネスドラゴンワールドです。電池人らしいです。はい、ということでね、またもやですが、オープンザフラッグしてからオープニングを取ります。はい、今回のデッキは、はい、シリュー、ジュリューです。ロイヤリティ。そしてですね、何がやばいってですね、このデッキカースリチュアル入ってないんですよ。お金がない。お金がない。妥協構築ね。はい、妥協構築です。というわけで、じゃあ、こちらから動かしていただきます。はい、先行ドロー。これね、フラッグしていっちゃうと回収できないからね。そうなんですよね。そこが、ちょっとミソなんですが、とりあえずチャージ&ドローを引きたいな。あー、そうなっちゃうか。じゃあ、とりあえずセンテンスオブカース設置します。はいはい、これが、特殊勝利の鍵です。うんうん、では、ゲージ1払って。よいしょ。なんか何度もコール繰り返すんだよね。そうですね。ロイヤリティ踏むと完全に止まる。ロイヤリティ踏むと死んじゃうんですけど、うん、まあ、このカードが妥協した中でも割と強かったカードの一つなんですが、ナムさん、ナムさん、出てきた時に、アタックされてる時に、うん、ゲージ1払ってそのままコールして破壊されたらライフプラス2っていう、ああ遅延カード、遅延カードですね、うん、はい、そしてライフがなかったです。おっと、私ライフなしで何しようとしてたんだろう。よいしょ、10、すいません、はい、確かに10です。確かに10です、はい、ではバディーコール、セナに、黒竜騎士ゲイルを召喚します、はい、ライフ1でですね、そしたら、デビルスティグマン、はいはい、破壊して、うん、2ゲージマンライフ、うん、こいつのやばいところは単1ないんですよ、ね、こいつ、うん、ライフプラス1。ああ、単一なんだ。まあ破壊するからね。破壊された時ライフ1払って、場のカードを1つ破壊、ごめんなさい、ごめんなさい、間違えました。ライフ1払うことで手札に戻ってデッキの上から1枚をフラグの下に、ふん、はい、そしてこれ何枚貯まるとダメなんだっけ、15枚ですね。15枚ね、結構長いんですけど、はい、じゃあゲージ1払って、はい、俺待ってるだけだ。ダリルベルが落ちた。ダリルベル大先輩。いや、ゲールをコールします、はい、出たとき効果破壊できるんですけど、まあ、破壊しないです。わかんないよ。デビルスティグマ、はい、なるほど、破壊しまして、確実にハンドは減ってるよ。ハンドは減ってますね。そうです。ただゲージも増えてるので、ライフ1回復するんですけど、ここ、出して、ライフ1払って手札に戻して1枚デッキ下に、シュシュ、ああロストワイルドがちょっとややこしいこと、おっとおっと、やばい。で、ですね、じゃあゲージ1払って再びコールします、うん、そしたら今度はですね、カースライトを打ちます。ここ破壊します、うん。破壊してライフプラス4します。なるほど。支援。なんですけど、ここライフプラス3になりますね。で、ライフ1払って、ま、手札に戻って1枚。おお、やったぜ。寄ってねえか、これ。で、ロストが2枚重なって。そしたら、ゲイルコールします。マジか。ゲイルコールします。で、ゼスをコールします。で、はい、このままアタックステップ入って、じゃあ1点殴ります。1点9、はい、そのまま、ターンエンドでドロー、ターン開始、ごめんなさい、ドローの前です、うん、先手総カースでデッキ上をフラッグの下に、そうか、ドロー前か、はい、皆さん、あ、水波、水波いった、やべえ。ドローマジか、水波いったのはやべえぞっていうデッキなんですよね、これ。水波はマジでやばいんですけど、チャージ、いや、水波から動くんだって。うわ、サイズ2以上の忍者いたかな、サイズ2以上忍者を手札に加えるカード、まあまあ、ゴージンマルが、いや、ゴージンマルって素でコールできないんですよ。はあ、そっか。そっか、あれソウルに入れないといけないんですよね、うんうんうん、やば、何も動けないぞ。水波がいれば、ここから水波、水波コールジー、サイズ1忍者を手札に加える。ピン積みが、まさかの。やば、まさかの、マジっすか、まさかのメタ。え、マジっすか。こんなことあります。どうしたらいいんだろう。あ、ちなみに反応ないです。半月丸、はい、半月丸、半月丸、これですね、ドロップのサイズ1を回収するってカードなんですよね。あ、ないー。水波、水波がいないとダメなんですよ。あ、そうか、水波でしたね。ダメなんですよ。さあ、どうなるか、どうしたらいいんでしょう。ですね、あ、どうしよう、どうしたらいいか分かんない、どうしよう、いや、何もできねえな。
あれまさかのメタ、何でもできないの、そんなことある、うん、嘘だろ、これはちょっと一旦送るしかないか、おっと、うん、ターン返ってきますか、うん、そしたらじゃあはい、じゃあターンもらいます、ターンもらいます、スタンダードドロー、うん、しょうがない、このままアタックフェーズ入ります、うん、1点、あ、なるほど、ストレッチはしない、スイッチしないです、じゃあこれ使おうかな、はい、手札を捨てて、手札を捨てて次受けるダメージが0になる、はい、でつむじさらいが、つむじさらいで、まあ、今メインフェーズで打ってもよかったんだけどね、ドロー、はい、では、はい、1点です、1点ごときは受けようかどうかというのです、チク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 いくんで、ちょっと待って、でもゲージを払いたいので、なるほど、送りたい、あ、まあ、いい、まあまあまあ、いいですね、いいですね、はい、でこいつ起きないよっていう、はい、まあまあ、だけ強力な守備魔法をやつに使って、はい、一点です、なるほど、でまた諸事情あってゲージを払いたいので、ここでバリーブロックを、次くるダメージを3減らす、はい、はい、では、このままターンエンド、ターン開始時に、はい、先手総カスで1枚、シュンと、詰めさらいが、どうでしょう。ドロー、今何枚ですか、フラッグした、フラッグしたは5枚、5枚、なるほど、あと5倍やればいい、まだ、あと3倍やればいいんだな、あと5倍は25枚でした、まだです、さあどうしよう、さあまあそれでできるカードが1枚来てしまえばこっちのもんなんですが、なるほどね、どうしようかね、これはちょっと厳しいですね、これはじゃあちゃんと、はい、ドロー、うん、なるほど、動けるぞ、お、動ける、コール三日月丸出た時、はい、サイズ1の忍者がいるのはワンドローです、ワンドロー、さあ動くぞ、動くぞ、動けてきたぞ、ただこっちの五人丸引いちゃったんだな、しょうがない、はい、や五人丸がここでやっと、まあ、逆転五人丸、逆転の弱っちい五人丸が、弱っちいっていうのやめましょう、はい、はい、そしてそして五人丸はねサイズ2なのでね、まだ展開できるっていうのが強いですよね、じゃあこれで魔法使います、はい、影響失墜、おお強い、123で魔法使った時3番反撃になります、はい、強すぎる、お、これ盤面全処理まであるのか、はい、いや、そしてですね、はい、3番反撃で逆転使うと打撃プラス1の先鋭になるんですよね、先鋭になる、なるほど、だから使いますか、 3点で3回攻撃したら届かないですよね、届かないですね、盤面処理する方が優勢か、それともライフ取りに行った方がいいんだろうけど、まあこれでアタック入りましょう、はい、なるほど、逆転しないですね、しない、先鋭で、はい、バシ、あ、真ん中殴りますか、うん、じゃあ破壊されます、うん、破壊された時ライフ1払います、うん、じゃあ手札に帰って、うん、デッキトップ1枚を帰るまでだね、また湧いてくるとかないよね、あ、ないです、さすがに、あ、でもあれです、もう1枚ある、もう1枚設置魔法が入ってまして、うん、それがアタックフェーズ開始時にドロップからサイズ1の重量を蘇生するっていうのがあるので、2点、2点もらいます、ね、1のやつらなんか放置していいよね、もう2点、もう2点、なるほど、うん、ここもらいます、うん、うん、そんな感じかな、終了、はい、ではターンもらいます、今6枚、3ランドドロー、防御力は逆転使わず、防御力9000、結構でかい、すげえでかい、結構でかいですね、チャージアンドドロー、装備ゲイルブレード、はいはい、ゲイルブレード効果使います、ベストしてゲージ1払います、ここでいいかな、デッキの上から、デッキの上から1枚を表向きで置いて、はい、それから、フラッグの2枚以上あるので1枚ドローします、いやこれやべで、アボールをコールします、アボール出た時、デッキの上から1ゲージさらに1ライフ、そしてうん、カードがあるので1枚ドローします、なるほど、ここを条件にね、はい、利用点的なことですで、まあアブールじゃあ押し出して、雑なカード作りやがって押し出してゲージ値払ってコールします、はい、ゲールで出た時にここ破壊したいです、ソウルガード、はい、うん、でそしたらあれだ、反撃あるんですよね、いや魔法を使ったら反撃、なるほど、うん、じゃ あ破壊しちゃおう、ファーストデストラクション、うん、ここ破壊します、なるほど、破壊したいです、なるほど、破壊して破壊する、じゃあソウルガードで破壊したのでライフ1払います、うん、手札に返ります、じゃあゲージ1払ってコールして、あ、ごめんなさい、デッキ上から1枚お願いします、はい、で出た時に破壊します、なるほど、じゃあそこで湖返し、こいつを破壊してリオデンするっていう感じですね、はい、なるほど、破壊対象がいなくなると、まあね、
じゃあ1点ずつつつきますんで。ベシ1点あベシ1点あベシ。ターンエンドです。1,2,3,4,5,6,7,8,9 枚目。さあ9枚目入りました。うわまた小人丸がいったドローン。アタッカーがいっていく、どんどんいっていく。さあアタッカーが入っていく。そしてあと相手は6枚で、つまり次の自分のターンで5枚埋めればチャージなし。チャージなし、かしこまりました。さあ初ターンで加えたこいつを使う時が来たんで、おこいつをドロップ、まず忍者2枚を、最適の忍者2枚を選択します。おこいつですね、はい、選択し月影と白夜の兄弟がドロップを置いてゲージ1払ってライフ1払いますと。おなるほど、逆流オーデンをすると、そしたら、選んだカードをコールコスト払ってコールする。ドゥビーンドゥビーン。コールコストはこいつは1払います。はい、で出た時、あこいつライフ1じゃないですか。あライフ1これ、はい、出た時忍法を回収。はい忍法回収、あこれであれじゃないですか、また防刃丸出るんですか。出る、ね、動きとしては。ただあいたいたいた、こっちの防刃丸いたね。あー落ちてますね。今なら9点狙えんのか。9点狙えますね。なるほど、じゃあ逆転コール。はい三日月丸ワンドロー初めて使うかも。逆転ですか。あっスムジサライを普通に使った、使って回収が、いやいや逆転ゴジマルですかね。こっちするか、逆転ゴジマル。なるほど、うん、でですね、でコールします。コールする場所間違えちゃったかな。あこれ、まあ、これここだったかな、まあ、まあしょうがない、まあまあまあ仕方ないですかね。じゃあライトに、あでもこうでいいか、こうコールしちゃうか、ね、このターン決めれば関係ねえや、このターン決まってしまえば、決まればな、問題ないの、決まればだけどね。そうですね、1000円食らったらちょっとしんどいな、うん、そしてゲージ1、魔法を使う、あ使う、あなるほど、悪くないですね。そう魔法使わないと3敗になんねえんだ。そうですね、ただ打撃が上がって3、はい、逆転すると4で1000円、4点の3点7点のこいつが、ってことは忍法捨てたスタンドか、ちょっとね、あでもガルク、あーそっかーそっかー、ガルクないそいつセンター埋まっちゃってるのか。そうなんだよねー、やっちゃってるねー下手くそすぎるだろうね。これは全てはこれを横にしなかったのが間違ってんだよ。あここにコールしたかったですね。こういったらこいつをこう吸い込んでっていう動きが、でもそれだったらもう白夜吸い込んじゃって割り切ってアタックの方がそうだったね、そうだよかったかもしれないですね、はい、じゃあアタックフェーズ、結局逆転しなそうだな。届かないのもアタックフェーズ、はい、はい、アタックフェーズか、とりあえずじゃあ殴りますセンター。こいつ1000円なんだよ、でも1000円なんですか、うん、こいつは1000円だから、こいつはね1000円持ってない。なるほど、だから、まあ、センターぶち上げ、俺だったら1000円だったんだよ。あそうか、ここまで考えるんだったらそっちだった、そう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 、もうめちゃくちゃ、じゃあまあ真ん中開けるね、開けますか、うん、じゃあ破壊される時、うん、ライフ1払って手札に返ってデッキトップを、はいこれで10枚目、そしてカウンター、はい、スカーバインド、なんでしょう、全員全部レストです。はい。場のカードすべてレストします。あの8枚以上ありますよね。これもね。10枚ですもんね。よし。っていう感じです。いや、ターン返ってきた。だから新カード使おうとしちゃダメなんだよ。これ弱すぎなんだよ。はい、では、スタンド&ドロー。いや、ひどい。もうね、頭回ってないわ。で逆に俺がプレイング冴えてたとしても大して強くないから。チャージ&ドロー。なるほど。それでは、ゲージ1を払って、うん、センターに再びコール、はい、破壊対象は、破壊対象はどうしようかな、いや多分ここ開けちゃうとこいつ移動するよ。そうなんですよね。あでも、まあ、移動してもらうなら移動してもらうでまた別に、うん、これ移動は素で持ってるんで、そうですね、っていうか相手のバノカード破壊できる、 あと5枚を目指した方がいいんじゃない。そうですよね、うん、だからどちらかといえば反撃を持ってほしいんですよね、うん、まあ魔法使うから魔法使ってほしいんですよね、だからこちらとしては、うん、で破壊対象どこにしようかなって思ったんですけど、ここや小づく方が面白そうじゃない、このハンドでどうにかなるのか、いやごめんなさい、ガルク内破壊します。なるほど、まあ、カードは破壊なので何でもいけちゃうのね、はい、では、このままアタックステップ入りません、ごめんなさい、ません、ゲイルブレードの効果使います、はい、ゲージ1払って、ね、デッキ下に、はい、入れて1枚残します。7,8,9,10,11 あと4枚だよ、あと4枚、あと4枚だよ、でですねこれもう動けないんですよ。
これ以上生きちゃうんじゃない、下手すると。ですね、このドローで、あれですね、あのデビルスティグマ引ければ4枚目指せたんですよ。なるほど。なんですが、残念ながら、目指せないので、とりあえずポズプマス。ちょっとお互いぬるい動きが動きがぬるい。1点1点生きた生きたターン生きた開始し、はい、1枚。あ、なるほど。これで、あと2枚ですか。うん、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12 あと3枚、3枚ドロー。じゃあじゃんドドロー。さあ、遷移されたら死ぬということでね。よし、これはやるか。逆転しますか。まず魔法をつむじさらいを使って、まあ何かこれ回収しますと。まあ、ビャビャビャと。で、使ったことにより3番反撃になりますわ。強い。ゴール。はい。ライフ1か。じゃあアタックフェイス。スカーマイン全部買いになる。うわー。全部ですね。つらい。いや、ターンもらいます。さあ、あと3枚だぞ。あと3枚ですね。じゃあドロー。なんチャージ来い。せーの、ドロー。あー、そうなっちゃう。いや、この50丸マジ弱え。ですね、動けないんで。対抗で出てこないと全然弱いわ。ゲイルブレード効果、これでかけます。デッキトップ1枚を、はい、あ、そうだ、これ、あ、デッキトップ1枚を入れて、はい、10、あと2枚。さあ、どうだ。押し出し氷。なるほど。ゼスを押し出して F を出します。出た時、1ゲージなんですけど、フラグの下にあるの3ゲージ、3ゲージ、3ゲージして、で、何したいのっていう話なんですけど、うん、ここでレパードが生きてくるんですね、うん、ゲージ1を払って、デッキの上から1枚をソルに入れます、うん、で、ここを押し出します、うん、ですね、こいつ、攻撃が、出た時に、あのフラグの下にカードがあると、うん、回収みたいな、呪竜を3枚ソウルに入れることができるんですね、うん、はい、で、ですね、うん、これで、あれ、反撃って、あ、魔法使わないと反撃発生しました。まだ、もう今は反撃じゃないんですよね、うん、で、そうしたら弱えな、こいつ反撃に入りたいなって思うんですけど、いちいち弱えと感じるんだけど、すいません、今何枚でしたっけ。あと2枚で、あと2枚ですね、なるほど。3、4、5、6、7、8、9、10、11、13、まあ移動はするよ、一応移動します、ね、ラフ2しかないからねそうですね、小突いたら死ぬんです。小突いたら死ぬ。さて、これね通らないんですよ、うん、通らない。とりあえず白夜を殴りたいな。なるほど、打点を減らす。さて、どうしたものか。じゃあ、このまま何もせずファイナルフェーズ。なるほど。レパードの効果使います、はい、ドロップに送るとライフプラス3します。はい、これで一応防神丸先鋭で、死ななくなるんですね、うん、届かないラインでそれではこのままターンエンドで、ターン、この防神丸弱、あと1枚、1枚、あと1枚さあ、この手札であと1枚を入れられるのか。さあ、どうしようかな。ジャジャンドドロー、うん、なるほど。試練バディコール。おお、やっとここで試練バディコール。弱っ じゃあ、そうね、試練のためにセンターぶち上げない。試練バディコールやめて。あ、いや、やめましょう、やめましょう、いいですね、いいですね。それじゃあっていい。壮絶グダグダ試合が。どうしたらいいのこれ。先鋭で殴っても届かないなら、うん、まあでもやっぱバディコール。一回試練、まあ一試練とかで、まあどっか開けて、うん、もう一枚。試練効果ゲージ1と忍法捨てて2ドロー。なるほど、2ドローで、こいつが捨てられた時ワンライフワンドローですね。ワンライフワンドロー、なるほど。手札がしっかり増えていく、増えていった、増えていった。ライフ1払って、はい、お、さっき打点上がる人でしたっけ。そうですね、これがいると、こいつ以外が他の忍者が打撃上がる。やばい、うん、それは届きます、ね、これで4点4点4点あるよね。ありますね。ああ、じゃあここで魔法を使って3番にしよう。さて、この手札1枚で守りきることができるのか、うん、まあ、ちなみにこれがスカーバインドだった場合、勝ちなんですけど、分かんない、これかな何回しでもいいや。はい、3番になった、はい、3番になった、アタック、逆転、フェイズ入ったよ。レストとかない？じゃあ、ないです。そうか、
さっき逆転使った後でレストって言えばよかったかもね。そうですね。そうね。で、札を捨てる。はい。これで全員1000円になって打撃プラス1。お、強い。強そう。4点。じゃ4点1000円だ。4点くらいます。1、2、3、4点。4点1000円。4点もらいます。おっと、これ決まっちゃう流れ ?4 点1000円。ないです。ありがとうございました。いやー。土壇場のドローで先手ソーブカースもう1枚引くっていう事故が起きて、これはね、2枚やってもしょうがないですね。はい、そうですよね、2枚置けないんですよね、うん、まあ、まあ、私が欲しかったのは私が欲しかったのはこれと、うん、まあ、もともとこれがあればグズグズだったでも、うん、これがあれば、デッキ分もあったんですよね、うん、これ、この3種類とかですかね、欲しかったの、あとこれですかね、あ、これ1回も見なかったね、そういえばね、そうですね、カースフィールドさえあればこっちのもんって感じでしたね。これで毎ターンなんかボーナスドローと、はい、うん、なるほどね、まあ、あとはこれがあったんですよ、こいつ、うん、フィン刺しだったんですけど、こいつ2回攻撃なんですけど、アタックした時に相手破壊することができるっていうカードなので、なるほど、それでゴージンバル沈めるっていうプランもあったんですけど、残念ながら引けないということで、ただまあこれ、あー、デビルスティグマゲージ落ちしてる、あの本当元のゴージンマルの方が全然使いやすいわこれの方が全然使いやすいってことで、そっちのデッキだったら、うん、もっとヒヤヒヤした戦いになったかも、本当にそうだな、知らなかったですね、これ本当決め切るかもっていうワンチャンにかけるしかないんですよ逆転ははい、ということで、うん、お疲れ様でございました、お疲れ様でした、はい、また対戦できたらよろしくお願いします、お願いします、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。あなたと